ツアーの、はいはい、ツアーでね、うん、まあ、ツアーの一環として旭川行ったでしょ。いました。で旭川ライブやって、うん、まあまあ打ち上げして、うん、次の日実家に帰ったんですよ俺。うん、俺も。あ、俺も。みんな、みんな、多分それぞれ、うんうん、まあバラバラで。で、俺なんか、まあ、前の日飲みすぎたかわかんないけど、うん、あの、ホテル起きたら10時だったの。うん、珍しい。珍しくない、うん、そうで、朝8時に起きてピアノを弾くようなピアノの練習をサボって。10時でもう、もう、チェックアウトでもう追い出されるレベルで。うんうん、でもね、ちょっとお腹も減ってたから、うん、どうしようかなと思って。歩いてたら、うん、ラーメン屋があったんです、うん、でそれが言ってたあの、あ、名前忘れちゃった、生姜のラーメンみたいな、いや、じゃなくて、清流じゃなくて、なんだっけ、青葉じゃんと思って、うん、しかもやってたの、10時で、うん、あそこ早いかも、青葉、うん、腹も減ってるし、うん、青葉行きたかったから、うん、ラーメン屋行ったんですよ、うん、で、入って、醤油ラーメン頼んで、うん、そしたら、あのその時荷物持ってるでしょ、うんうん、あのドラムセッチャン、ドラムのドラムを持って、うん、まあ、ガラガラ、そうそう、ガラガラしながら入ってって、うん、あ、荷物ここでとかって言って、でラーメンが来て、まあまあまあ混んでたんだけど、うん、ラーメンが来たら「お兄ちゃんドラマーかい」って、店主の人が、おじさんが、うん、あ、おじさんの方、おじさん、え、知ってる、知り合い、ええええ、うん、でおじさんが、うん、そう、ドラムなのって、うん、あ、俺二日酔いでもう、あ、なんだっけな、ギターや、うん、ベースは、うん、あの器用に思われるけど、うん、ドラムが一番器用じゃないとできない、うん、ドラムやってる人は大したもんだって、なんか、うん、すげえこうやってやれるあ、兄ちゃんね、大したもんだ、大したもんだ、で、あの客が来てるから、うん、その人は料理を作らなきゃならないじゃん、うん、でもなんかあのちょっと手が空くと俺と喋りたいなって、うん、でなって聞くと、うん、その人もドラムだったんだって、まあそうでよな、うん、そう長っていく、おじさんも昔 やってて、うん、言って、なんか言葉でこうやってやられてあんたいいよみたいな、そう、そういう音楽だったのかな、あんたいいセンスしてるよってそう見えたのかないくつぐらいの方で、うん、下手したら、あ、及川さんと同じなのかもしれない、なんかそんなに じいさんではなくて、うん、俺名前聞けばよかったと思って、そうだよね、もしかしたら及川さんの先輩だったかもしれない、ね、先輩とかないか、旭川、ね、絡みがあるかもしれない、絡みがあるかもしれない、でも高校旭川でしょ、うん、そうか、あるかもしれない、そんな遠くないと思う、お兄ちゃんとかの絡みかもよ、もしかしたらね、及川さんと同じとは言わないけど、うん、多分ちょっと上とかの世代でドラムやってた人なのかもしれない、ギター背負って前行ったら言われたな、バンドやってんのか、すごいカウンターからそのおじさん、え、あ、やっぱそうだ、うん、結構話しかける人、あ、そうで、ばあちゃんいた、ばあちゃんいた、ばあちゃんいた、ここはね、菅田将暉が座った、お嬢ちゃんここ座るかい、あ、いいね、来る人来る人に言って、あのおばちゃん、いいおばちゃんで、なんかすごい、ここ山田さんが座ったの、誰やドラマの、今度旭川でライブやるときは、うん、あの教えなって、見に行くから、嬉しい、絶対送るわ、そんなお手紙、絶対言おう、青葉有名店、嬉しい、食べたことないまだ、うん、美味しかったですよ、本当、うん、北海道といえばさ、あの札幌、その前の日の札幌のライブの時さ、友達とかも見に来てくれたでしょ、うんうん、でマロカフェの店主の、うんうんうん、マリアちゃんがさ、うん、山田さんのこと大好き、うんうんうん、で大好きキャラね、大好きキャラ大好きじゃないんだよ絶対、あれキャラだから山田のこと大好きキャラでやらせてもらってる感じで、うん、その時さ、でもお客さん入ってちょっとちょうど山田さんが見えない位置で、うん、あ、ライブ中ライブで、なんだっけ、推しが見えなかったな、推しが見えなかったって言って、今日なんかこう ちょうど見やすいような場所に行ったら、ゆきちゃんメインで見えるところで、で、あの推しが見えなかった、推しの俺が見えなかったって言ってたよねそしたら山田さんが今度は見てねって言ってすげえおかしかった俺はそうやって見えなかったって言われて、
どうしたらいいのってさえちゃん言ってて、また見てねって言ってて、ね、また見てねまた見てねって言って、正解はこれかなみたいなというかもうあれですよ、この間もほらねベースメント終わってさ、うん、もうまあよかったんじゃない今回ツアー。そうだね、本当に、うん、すごく良かった、うん、なんか全部良かったけど最後ファイナルベースメント戻ってやってて、あ、やっぱ良かったんだ。なんか私今回その大阪、札幌、まあ旭川行って福岡行って最後東京じゃん、なんか全部でやったことがなんか最後なんか実を結ぶだろうなっていう気持ちがすごいしたの。今まで結構全部一本一本と思って生きてたから、ほら、あの、何でも捨ててく人生じゃん、私。断捨離。うん。断捨離っていうか、なんつうの。歌詞書いたノートとかもバンバン捨ててくじゃん。うん、もったいないから、ね、取っといたらって言うんだけど、うん、いや、携帯の中に入ってる写真ってデータじゃん。うん。だけどすぐ捨てるんでしょ、うん、捨てる捨てる。写真もバンバン捨てるし。入っててもいいのに。うん、探しづらいじゃん。そう、まあ、まあまあまあ、そういう人なんです、うん、私は。でだけど今回はなんかすごいその全てがなんか実を結ぶんだろうなって感じがしたんだけど、もう見どころかえ、でもじゃあ実以外何が分からん、俺が探したんだよなそう、すごい良かったなと思って、こう あそこどこだっけ、ステージか、ステージから客席バー見てて、なんかわあすごい実を結んでるって感じがすごいしたよ。なんかあのドア玉ね、ドア玉ってか、うん、あのライブのなんかリハでさ、うん、リハでスタジオでさ、うん、リハでさスタジオでどっちでもいいよ、最初ね、うん、最初あの喋った方がいいんじゃないとか言って、あ、ライブが始まる時に1曲目の前に喋った方がいいんじゃないって、うん、素敵なクレイジーがいっぱいというタイトルがなんでついたのかっていうのと、うんうん、今回のライブにツアーに向けてのその思いとかを、うん、まあ、MC でこう言うっていうのがあって、うん、今まではだから あのライブが始まって、まあ、2回目3回目ぐらいの喋るタイミングで喋ってたんだよね。そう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 、だけどそれを及川くんが、いや、そう、それはすごくいい話をしてるから1曲目が始まる前に話してからライブを始めたらいいんじゃないのかって、あの提案でね、提案で私、うん、そのリハの時に言ってて、スタジオのリハの時に言ってて、私はあはいって言ってたんで下打ちしてた、あはい、なんか考えてるあはいで、まあスーさんは、まあ、今まで通りやるわみたいな、うん、まあ、まあ一言二言喋って、まあ、ちゃんと喋るのはまあ後でって言ったんだけど、うんうん、東京当日はもうあガーッと語り出したでしょ、しっかり喋って、あれですごい良かった、あれすっごい良かった、良かったし、そこでなんかそうなる予感がしたっていうか、うん、違うよ、私ちゃんと家に帰って一回考えてからやるねって、いや、知ってるよ、知ってる知ってる知ってるし、その時も別にこいつ何喋ってんだと思わないよ、うん、そういうのよくあるじゃん、あ、そういう、あ、なんか段取りがそんなこと思ってたの、いや、段取りがもうこの人の中で変わってることってよくあるから、あ、そういえばさ、山田さ、今回さ、なんかだっけ、旭川で、それこそ旭川終わって楽屋で今日も良かったねみたいな話してて、でなんか山田がなんかしきりに、俺はちょっと、いや、本当俺は今回のツアーでなんか分かった気がするみたいなこと言ってて、でとにかくスーさんなんか良かった気がするよみたいな感じ教えてくれたの、酔っ払って、いや、酔っ払ってない、まだ飲酒前、飲酒前それでその時に山田何が分かったのみたいな話しなかったって、したなんだっけ、結局山田何が分かったんだっけその時楽屋でね、なんかあの2人でいて、スーさんもなんかよかった、なんか良かったなみたいな、札幌旭川ライブ良かったなとかって言って、俺もだからそれで良かった、なんか身になったねとか、なんか分かった感じしたわって、2人で喋ってて、でスーさんも良かったと思ったんだよねって、そしたら急に方向転換して、お前は何が分かったのって話された、急に質問をしてきた、じゃあ教えて、お前は何が分かったのって言うたんで急にクイズ形式になってどうしよう、これで正解叩き出さないとって思って、で俺が言った答えが、まとめてから言うねってまとまってから言うねって逃げたって言った。その後打ち上げで喋ってて、分かったって
言うことにするのがすごい大事なんだって分かったって言ってた。だからその私を見てるといつも分かんの分かんのって言ってて、この人なんでそんなに分かってんだろうなって、こうこの人って何でも分かってるんだなって思ってるって言ってきたから、分かってるかどうかはまあ一旦置いといて、どれぐらい分かってるかなんてさておきじゃん、そのでも今自分分かったって思うのが大事じゃんって。だって分かんなかったら分かったってやっぱ言えないわけだし、でその分かったの量はさておき、あと本当かどうかも一旦置いといて、自分があ分かったってこう確信を持てるのがいいと思うから、で山田は逆にすごい分かってるのに分かってない風にして生きてきすぎじゃないかっていうことを打ち上げでなんか熱く語った気がする。あの旭川の打ち上げ良かったよね。良かったよね。それで10時まで寝ちゃったんでしょ。すごいよ。あのなんだっけ、前回も話に出たけど、うん、あのくん。洋平くん洋平くん。洋平くん。天使ね。天使。洋平くんが、まあ、あの、打ち上げの最後の方で先に帰ったでしょ。うん、で、散々バカ話してんだよ。お前、山田と飲むのなんて何年、何十年ぶりだよ、みたいな。で、帰り際に、なんか、じゃあまた、って言った時に、ちょっと泣きそうになったもん。ああ、わかる。なんか、熱っと思って。洋平くんいいよね、なんかね。洋平くんいいし、うん、だって16年も旭川に行ってないんだよ。そうだね、そうだよね。そんなに、それなのにさ、なんか、すぐ昔のあの感じに戻れるじゃん。うんうん、なんだこれと思って。だいぶなんかその、洋平マジックを私あの日多々感じてて、うんうん、そのさ、私インスタにもさ、動画上げたんだけどさ、楽屋にさ、メンバー、ライブ始まる結構直前でさ、うん、メンバー4人以外にもう1人いるってあんまないじゃん。あんまないね。そう、だけどさ、普通にいるじゃん。いていいじゃん。いていいじゃん。そう、いていい。しかもさ、昨日良かったかいって、昨日ライブ良かったかって聞いてくるの。そう、ライブ良かったかどうかとかもさ、結構さ、あの、みんな気にして言ったり言わなかったりするじゃん。うん、どうだったとかっていう言い方。だけど昨日良かった、うん、自然に聞いてきてさ、朝日さんもさ、うん良かったよ、いつもいいよって言ってるじゃん、そうすごい、これはもう傭兵パワーがすごいわと思って浴びとこうと思ったんだよ。そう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 、いやいや、なんか良かったね、それエモかった、エモかったね、うん、終始終始、うん、はい、ということで本当にツアー皆様各地遊びに来てくれてありがとうございました。次のツアーも決まってるんですよね、うん、はい、次は来年3月ですね、3月春だね、 春のツアー、春、来年3月春のツアーということで、3月9日堺ファンダンゴを皮切りに、また堺、まあ、大阪ね、大阪、福岡、札幌行きます。でファイナルは4月13日ベースメントバーお昼でお待ちしております。ツアータイトルはナイスナイスベリーナイスってことで、はい、そして明日は私鈴木の弾き語りワンマンライブがございます。下北沢ラグーナにて鈴木オンリーやりますので、ぜひぜひ遊びに来てください、お待ちしてます。あとあれ、12月7日下北沢にて私ども昼頃あの下北沢モザイク出ますので、ぜひちょっとみんなカムヒア、今年最後じゃない、そうだね、今年最後のライブとなっておりますので、うん、はい、カムヒアお待ちしてます。ではまた。